どうも長尾、香港人の K さんです。今回のこの動画は新しい試み、広東語聞き流し。主に日頃生活が忙しくて、広東語の単語やフレーズを覚える時間があまりない学習者を伝えたい。皆さんは通勤や通学など乗車の隙間時間にこれを BGM として繰り返し、この動画を聞いて自然に広東語を脳にインプットすることができる。今回のテーマは茶餐店に使える広東語フレーズです。僕は今まさに香港の茶餐店にいるんだ。今回の動画のフレーズを全部学んだら、次に皆さんが香港旅行に来た時は僕のように広東語で香港式ミルクティーを頼めるんだよ。では始めましょう。茶餐厅、喫茶店と食堂を合わせた香港の大衆飲食店。茶餐廳，茶餐廳。想問呢間茶餐廳最出名係咩啊？この茶餐店で一番有名なのは何ですか？想問呢間茶餐廳最出名係咩啊？想問呢間茶餐廳最出名係咩啊？茶記，茶餐店の別稱。茶記，茶記。我係第一次嚟呢間茶記，有冇咩必食推介啊？私は初めてこの茶店に来ましたが、何か必ず食べるべきおすすめはありますか？我係第一次嚟呢間茶記，有冇咩必食推介啊？我係第一次嚟呢間茶記，有冇咩必食推介啊？喂，丁寧に人数を數える。喂，兩位啊，唔該。2名でお願いします。兩位啊，唔該。兩位啊，唔該。搭台，相席する。搭台。如果唔想搭台，要等幾耐到啊？もし相席したくなかったら、どのくらい待ちますか？如果唔想搭台，要等幾耐到啊？如果唔想搭台，要等幾耐到啊？ menu 餐牌，メニュー、お品書き。menu 餐牌。想問 menu 喺邊啊？メニューはどこにあるでしょうか？想問 menu 喺邊啊？想問 menu 喺邊啊？想問餐牌喺邊啊？お品書きはどこにあるでしょうか？想問餐牌喺邊啊？想問餐牌喺邊啊？落單，注文する。落單。想問係唔係要 QR code 落單啊？ QR コードで注文するのでしょうか？想問係唔係要 QR code 落單啊？想問係唔係要 QR code 落單啊？口頭落單，口頭で注文する。口頭落單，口頭落單。我 scan 唔到個 QR code 啊，可唔可以口頭落單啊？この QR コードをスキャンできないので、口頭で注文できますか？我 scan 唔到個 QR code 啊，可唔可以口頭落單啊？我 scan 唔到個 QR code 啊，可唔可以口頭落單啊？餐具，想問餐具可以喺邊度拎啊？食器はどこで取れるでしょうか？想問餐具可以喺邊度拎啊？想問餐具可以喺邊度拎啊？水，唔該，我想要一杯水。すみません、水を一杯ください。唔該，我想要一杯水。唔該，我想要一杯水。洗手間，お手洗い。洗手間。想問呢度有冇洗手間啊？
ここにはお手洗いがあるのでしょうか？想問呢度有冇洗手間啊？想問呢度有冇洗手間啊？碗お椀、碗碗，可唔可以俾多一個碗仔啊？お椀をもう一つもらえますか？可唔可以俾多一個碗仔啊？可唔可以俾多一個碗仔啊？抹服、抹抹，呢度有啲污糟，可唔可以幫我抹一抹啊？ここが少し汚くて、ちょっと拭いてもらえますか？呢度有啲污糟，可唔可以幫我抹一抹啊？呢度有啲污糟，可唔可以幫我抹一抹啊？收食卓上のものを下げる。收收，唔該幫我收一收啲嘢啊！すみません、ちょっとテーブル上のものを下げてください。唔該幫我收一收啲嘢啊！唔該幫我收一收啲嘢啊！八達通オクトパスカード。香港の交通系 IC カード。八達通八達通，呢度收唔收八達通啊？ここではオクトパスカードで支払えますか？呢度收唔收八達通啊？呢度收唔收八達通啊？信用卡クレジットカード。信用卡信用卡，可唔可以俾信用卡啊？クレジットカードで支払えますか？可唔可以俾信用卡啊？可唔可以俾信用卡啊？埋單お會計。埋單埋單，唔該埋單。お會計をお願いします。唔該埋單唔該埋單。出面埋單レジでのお会計。出面埋單出面埋單，埋單係唔係要喺出面埋啊？お會計はレジでするのでしょうか？埋單係唔係要喺出面埋啊？埋單係唔係要喺出面埋啊？多士トースト。多士多士，牛油多奶油多定奶醬多我都鍾意食。バタートースト、練乳とバタートースト、あるいは練乳とピーナッツトースト、私も好きです。牛油多奶油多定奶醬多我都鍾意食。牛油多奶油多定奶醬多我都鍾意食。啫啫雞煲鶏の土鍋炊き込み。啫啫雞煲啫啫雞煲，嚟呢度一定要食啫啫雞煲。ここに来たら JJ 鶏鍋を食べないといけないです。嚟呢度一定要食啫啫雞煲。嚟呢度一定要食啫啫雞煲。無骨海南雞骨なし海南チキン。無骨海南雞無骨海南雞無骨海南雞配油飯真係一流。骨なし海南チキンを油飯に合わせると本当に最高です。無骨海南雞配油飯真係一流。無骨海南雞配油飯真係一流。西多士香港式フレンチトースト。西多士西多士，我覺得西多要夠多花生醬先好食。香港式フレンチトーストはピーナッツバターがたっぷりあるこそ美味しいです。我覺得西多要夠多花生醬先好食。我覺得西多要夠多花生醬先好食。菠蘿冰アイスパイナップルジュース。菠
羅冰菠蘿冰。夏天去茶記，有時會特登加錢飲菠蘿冰消暑。夏に茶器に行って、たまには料金を追加してアイスパイナップルジュースを飲んで暑さをしのぎます。夏天去茶記，有時會特登加錢飲菠蘿冰消暑。夏天去茶記，有時會特登加錢飲菠蘿冰消暑。凍奶茶。アイスミルクティー。凍奶茶。凍奶茶，好多人飲凍奶茶都會叫少甜。多くの人はアイスミルクティーを注文するときに甘さ少なめで頼みます。好多人飲凍奶茶都會叫少甜。好多人飲凍奶茶都會叫少甜。配料。トッピング。配料。配料可以揀餐肉、沙爹牛肉、腸仔同煎蛋。トッピングはスパム、サテ牛肉、目玉焼きとソーセージを選べます。配料可以揀餐肉、沙爹牛肉、腸仔同煎蛋。配料可以揀餐肉、沙爹牛肉、腸仔同煎蛋。好立克。好立克。ホーリック。麦芽ドリンク。好立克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 。最近好似少咗人飲好立克。最近ホーリックを飲む人が少なくなったようです。最近好似少咗人飲好立克。最近好似少咗人飲好立克。罐裝汽水。缶入りの炭酸ドリンク。罐裝汽水。罐裝汽水。罐裝汽水要加5蚊，特飲要加9蚊。缶入りの炭酸ドリンクはプラス5香港ドルで、スペシャルドリンクはプラス9ドルです。罐裝汽水要加5蚊，特飲要加9蚊。罐裝汽水要加5蚊，特飲要加9蚊。阿華田。オバルチン。ココアの麦芽ドリンク。阿華田。阿華田。唔理夏天定冬天，我都係會叫熱華田。夏か冬かにかかわらず、私もやはりホットオバルチンを頼みます。唔理夏天定冬天，我都係會叫熱華田。唔理夏天定冬天，我都係會叫熱華田。牛奶。牛乳。牛奶。牛奶。茶餐廳嘅牛奶通常都係樽裝。茶ちゃん店の牛乳は通常瓶入りです。茶餐廳嘅牛奶通常都係樽裝。茶餐廳嘅牛奶通常都係樽裝。雙拼。2種盛り。雙拼。雙拼。要一個雙拼常餐，腸仔拼餐肉，要米線，拎走，唔該。2種盛りの定番セットで、ソーセージにスパム、ミーシェンにして、持ち帰りでお願いします。要一個雙拼常餐，腸仔拼餐肉，要米線，拎走，唔該。要一個雙拼常餐，腸仔拼餐肉，要米線，拎走，唔該。杏仁霜。クアンニンとテンアンニンで作るドリンク。杏仁霜。杏仁霜。好少見人飲杏霜，下次試下先。杏仁草を飲む人はあまり見かけないので、今度試してみます。好少見人飲杏霜，
下次試下先。好少見人飲杏霜，下次試下先。豆腐火腩飯。豆腐と焼き豚の煮込みかけご飯。豆腐火腩飯。豆腐火腩飯。因為一篇潮文，令到大家都叫豆腐火腩飯做男人的浪漫。とあるバズったネット文章がきっかけで、みんな豆腐と焼き豚のご飯を男のロマンと呼ぶようになりました。因為一篇潮文，令到大家都叫豆腐火腩飯做男人的浪漫。因為一篇潮文，令到大家都叫豆腐火腩飯做男人的浪漫。洋葱豬扒。オニオンポークチョップ。洋葱豬扒。洋葱豬扒。要個洋葱豬扒拼火腿跟飯，唔飲嘢。オニオンポークチョップにハム、ご飯付きで、飲み物はなしにしてください。要個洋葱豬扒拼火腿跟飯，唔飲嘢。要個洋葱豬扒拼火腿跟飯，唔飲嘢。中湯。中華スープ。中湯。中湯。今日嘅是日中式靚湯係咩湯啊？今日の日替わり中華スープは何のスープですか？今日嘅是日中式靚湯係咩湯啊？今日嘅是日中式靚湯係咩湯啊？叉燒煎蛋飯。チャーシュー目玉焼きご飯。叉燒煎蛋飯。叉燒煎蛋飯。而家一食蜜汁叉燒煎蛋飯，就會諗起九龍城寨套戲。今、チャーシュー目玉焼きご飯を食べると、トワイライトウォリアーズ決戦、九龍城塞という映画を思い出します。而家一食蜜汁叉燒煎蛋飯，就會諗起九龍城寨套戲。而家一食蜜汁叉燒煎蛋飯，就會諗起九龍城寨套戲。乾炒豬扒意粉。カワイリトン的スパゲッティ。乾炒豬扒意粉。乾炒豬扒意粉。我今日晏晝食咗乾炒豬扒意粉。今日の昼はカワイリトン的スパゲッティを食べました。我今日晏晝食咗乾炒豬扒意粉。我今日晏晝食咗乾炒豬扒意粉。蒜蓉雞扒。ガーリックチキンチョップ。蒜蓉雞扒。蒜蓉雞扒。蒜蓉雞扒拼腸仔，可以揀配飯或者意粉。ガーリックチキンチョップにソーセージ、組み合わせはご飯かスパゲッティを選ぶことができます。蒜蓉雞扒拼腸仔，可以揀配飯或者意粉。蒜蓉雞扒拼腸仔，可以揀配飯或者意粉。金銀蛋浸時蔬。旬の野菜と2種類の卵。ピータンと塩漬け卵のスープ煮込み。金銀蛋浸時蔬。金銀蛋浸時蔬。想要個金銀蛋浸時蔬，有咩菜揀啊？旬の野菜と2種類の卵のスープ煮込みが欲しいのですが、何の野菜が選べますか？想要個金銀蛋浸時蔬，有咩菜揀啊？想要個金銀蛋浸時蔬，有咩菜揀啊？常餐。定番セット。常餐。常餐。常餐可以揀要通粉、米粉、米線或者公仔麵。定番セットはマカロニや春雨、ミーシェン、あるいはインスタントラーメンを選べます。常餐可以揀
要通粉、米粉、米線或者公仔麵。常餐可以揀要通粉、米粉、米線或者公仔麵。香煎豬扒公仔麵。トンテキのインスタントラーメン炒め。香煎豬扒公仔麵。香煎豬扒公仔麵。下午茶嘅話，我鍾意食香煎豬扒公仔麵。アフタヌーンティーなら、私はトンテキのインスタントラーメン炒めを食べるのが好きです。下午茶嘅話，我鍾意食香煎豬扒公仔麵。下午茶嘅話，我鍾意食香煎豬扒公仔麵。雞扒葱油撈麵。チキンチョップのネギ油のせあえ麺。雞扒葱油撈麵。雞扒葱油撈麵。雞扒葱油撈麵睇落好野味。チキンチョップのネギ油のせあえ麺は見た感じうまそうです。雞扒葱油撈麵睇落好野味。雞扒葱油撈麵睇落好野味。豉汁排骨飯。トーチソースのスペアリブご飯。豉汁排骨飯。豉汁排骨飯。我好掛住呢間茶餐廳嘅豉汁排骨飯。このチャーチャン店のトーチソースのスペアリブご飯が恋しいです。我好掛住呢間茶餐廳嘅豉汁排骨飯。我好掛住呢間茶餐廳嘅豉汁排骨飯。窩蛋免治牛肉飯。生卵のせ、牛ミンチご飯。窩蛋免治牛肉飯。窩蛋免治牛肉飯。窩蛋免治牛肉飯一定要撈勻先食啊！生卵のせ、牛ミンチご飯は必ず卵をしっかりと混ぜてから食べるんですよ。窩蛋免治牛肉飯一定要撈勻先食啊！窩蛋免治牛肉飯一定要撈勻先食啊！星洲炒米。シンガポール風焼きビーフン。星洲炒米。星洲炒米。呢碟星洲炒米嘅賣相都幾好。このシンガポール風焼きビーフンは見た目が結構いいです。呢碟星洲炒米嘅賣相都幾好。呢碟星洲炒米嘅賣相都幾好。炸雞髀。炸薯條。フライドチキンレッグ、フライドポテト。炸雞髀。炸薯條。炸雞髀炸薯條。我嗌咗炸雞髀配炸薯條。フライドチキンレッグとフライドポテトを頼みました。我嗌咗炸雞髀配炸薯條。我嗌咗炸雞髀配炸薯條。麻婆豆腐飯。麻婆豆腐ご飯。麻婆豆腐飯。麻婆豆腐飯。冬天最啱食麻婆豆腐飯，食完暖粒粒。冬に麻婆豆腐ご飯を食べるのがぴったりで、食べたら体が温かくなります。冬天最啱食麻婆豆腐飯，食完暖粒粒。冬天最啱食麻婆豆腐飯，食完暖粒粒。豬扒包。ポークチョップバーガー。豬扒包。豬扒包。呢度嘅豬扒包配炸薯角好好食。ここのポークチョップバーガーとポテトウェッジズの組み合わせが美味しいです。呢度嘅豬扒包配炸薯角好好食。呢度嘅豬扒包配炸薯角好好食。三文治。サンドイッチ。三文治。三文治。三文治可以自己揀配搭，有餐肉、炒蛋、芝士、火腿、吞拿魚、
鹹牛肉同番茄鹼。サンドイッチの組み合わせは自分で選べます。スパム、卵炒め、チーズ、ハム、ツナ、コンビーフとトマトが選べます。三文治可以自己揀配搭，有餐肉、炒蛋、芝士、火腿、吞拿魚、鹹牛肉同番茄鹼。三文治可以自己揀配搭，有餐肉、炒蛋、芝士、火腿、吞拿魚、鹹牛肉同番茄鹼。薑葱霸王雞。蒸し鶏のネギ生姜ソースだけ？薑葱霸王雞。薑葱霸王雞。我叫咗隻薑葱霸王雞，未叫飯。蒸し鶏のネギ生姜ソースだけを注文しましたが、ご飯はまだ頼んでないです。我叫咗隻薑葱霸王雞，未叫飯。我叫咗隻薑葱霸王雞，未叫飯。小飯。ご飯少なめ。小飯。小飯。有冇得小飯啊？ご飯少なめにできますか？有冇得小飯啊？有冇得小飯啊？烘底。トーストする。烘底。烘底。三文治要烘底嘅話，就要加2蚊。サンドイッチをトーストにしたら、追加で日本コンドルかかります。三文治要烘底嘅話，就要加2蚊。三文治要烘底嘅話，就要加2蚊。咕嚕肉。酢豚。咕嚕肉。咕嚕肉。我覺得咕嚕肉好食啲，因為啖啖肉。酢豚の方が美味しいと思います。肉々しいからです。我覺得咕嚕肉好食啲，因為啖啖肉。我覺得咕嚕肉好食啲，因為啖啖肉。菠蘿生炒骨。パイナップル入りスペアリブ酢豚。菠蘿生炒骨。菠蘿生炒骨。我覺得菠蘿生炒骨好味啲，因為有骨啜。パイナップル入りスペアリブ酢豚の方が美味しいと思います。しゃぶる骨がありますから。我覺得菠蘿生炒骨好味啲，因為有骨啜。我覺得菠蘿生炒骨好味啲，因為有骨啜。奶油豬。練乳とバターの丸型トースト。奶油豬。奶油豬。呢度嘅香脆奶油豬包你試過翻尋味啊！ここの練乳とバターのカリカリ丸型トーストは試したらリピートしたくなりますよ。呢度嘅香脆奶油豬包你試過翻尋味啊！呢度嘅香脆奶油豬包你試過翻尋味啊！鮮茄焗豬扒飯。焗豬。ベイクドポークチョップトマトライス。鮮茄焗豬扒飯。鮮茄焗豬扒飯。焗豬。焗豬。呢個焗豬啲豬扒超大塊。このベイクドポークチョップトマトライスのポークチョップは超大きいです。呢個焗豬啲豬扒超大塊。呢個焗豬啲豬扒超大塊。白牛。雪碧加雪糕。白牛はバニラアイスのせスプライトの呼び方。白牛。白牛。雪碧加雪糕。雪碧加雪糕。而家呢個年代，白牛比黑牛更加少見。今の時代では、バニラアイスのせスプライトはチョコアイスのせコーラよりめったに見られないです。而家呢個年代，白牛比黑牛更加少見。而家呢個年代，白牛比黑牛更加少見。出前一丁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 。
雙拼粉麵餐轉出前一丁嘅話，一般要加5蚊。2種盛り麺セットを出前1丁に変えるなら、一般的に追加で5香港ドルかかります。雙拼粉麵餐要轉出前一丁嘅話，一般要加5蚊。雙拼粉麵餐要轉出前一丁嘅話，一般要加5蚊。檸檬可樂、檸樂。レモンコーラ。檸檬可樂、檸檬可樂、檸樂、檸樂。飲凍檸樂要記得篤檸檬啊！レモンコーラを飲むときレモンをつくのを覚えておいてください。飲凍檸樂要記得篤檸檬啊！飲凍檸樂要記得篤檸檬啊！粟米肉粒飯。コーンクリーム豚肉の角切りご飯。粟米肉粒飯，粟米肉粒飯，粟米肉粒飯有個花名叫 Show me your 粒飯。コーンクリーム豚肉の角切りご飯は Show me your 粒飯という別名があります。粟米肉粒飯有個花名叫 Show me your 粒飯。粟米肉粒飯有個花名叫 Show me your 粒飯。瑞士雞翼撈麵。スイスチキンウィングのせ、あえ麺。瑞士雞翼撈麵。瑞士雞翼撈麵。呢度嘅瑞士雞翼撈麵包你一定食過翻尋味。ここのスイスチキンウィングのせ、あえ麺は食べたら絶対リピートしたくなりますよ。呢度嘅瑞士雞翼撈麵包你一定食過翻尋味。呢度嘅瑞士雞翼撈麵包你一定食過翻尋味。多飯。ご飯大盛り。多飯。多飯。可唔可以多飯啊？唔該。ご飯大盛りにできますか？お願いします。可唔可以多飯啊？唔該。可唔可以多飯啊？唔該。五香肉丁煎蛋公仔麵。スパイスポークキューブと目玉焼きのせインスタントラーメン。五香肉丁煎蛋公仔麵。五香肉丁煎蛋公仔麵。我諗住叫五香肉丁煎蛋公仔麵，你呢？スパイスポークキューブと目玉焼きのせインスタントラーメンを頼もうと思っていますが、あなたは？我諗住叫五香肉丁煎蛋公仔麵，你呢？我諗住叫五香肉丁煎蛋公仔麵，你呢？朱古力。ココア。朱古力。朱古力。冬天嘅時候會鍾意飲熱朱古力。冬の時期はホットココアを飲むのが好きです。冬天嘅時候會鍾意飲熱朱古力。冬天嘅時候會鍾意飲熱朱古力。雪菜肉絲、榨菜肉絲。高菜漬けロース、ザーサイロース。雪菜肉絲、雪菜肉絲、榨菜肉絲、榨菜肉絲。米線配料嚟講，你鍾意雪菜肉絲定榨菜肉絲啊？ミーシェンのトッピングといえば、高菜漬けロースとザーサイロース、どっちが好きですか？米線配料嚟講，你鍾意雪菜肉絲定榨菜肉絲啊？米線配料嚟講，你鍾意雪菜肉絲定榨菜肉絲啊？炸雞翼、雜果沙律。手羽先唐揚げ、フルーツサラダ。炸雞翼、雜果沙律。炸雞翼、雜果沙律。今日下午茶我想食炸雞翼配雜果沙律。今日のアフタヌーンティーは手羽先唐揚げとフルーツサラダの組み合わせを食べたいです。今日下午茶我想食炸雞翼配雜果沙律。今日下午茶我想食炸雞翼配雜果沙律。乾炒牛河。牛肉の炒めフォー。乾炒牛河。乾炒牛河。去茶記梗係要食乾炒牛河啦。
チャーチャン店に行ったら、もちろん牛肉の炒めフォーを食べるに決まってるでしょ去茶記梗係要食乾炒牛河啦。去茶記梗係要食乾炒牛河啦。半焗流心蛋。半熟ゆで卵。半焗流心蛋。半焗流心蛋。個飯上面有隻半焗流心蛋，正啊！ご飯の上に半熟ゆで卵があって、素晴らしいです。個飯上面有隻半焗流心蛋，正啊！個飯上面有隻半焗流心蛋，正啊！檸檬茶、檸茶。レモンティー。檸檬茶。檸茶、檸檬茶、檸茶。最近想飲得健康啲，所以叫咗凍檸茶走甜。最近はより健康的に飲みたいので、甘さ抜きアイスレモンティーを頼みました。最近想飲得健康啲，所以叫咗凍檸茶走甜。最近想飲得健康啲，所以叫咗凍檸茶走甜。魚香茄子煲。ナスのピリ辛煮込み鍋。魚香茄子煲。魚香茄子煲。魚香茄子煲好適合餸飯。ナスのピリ辛煮込み鍋はご飯のお供に合います。魚香茄子煲好適合餸飯。魚香茄子煲好適合餸飯。芝士焗肉醬意粉。チーズベイクミートソーススパゲッティ。芝士焗肉醬意粉。芝士焗肉醬意粉。芝士焗肉醬意粉好多芝士，好邪惡，但好好食。チーズベイクミートソーススパゲッティはチーズがたっぷりでとても罪深いですが、すごく美味しいです。芝士焗肉醬意粉好多芝士，好邪惡，但好好食。芝士焗肉醬意粉好多芝士，好邪惡，但好好食。沙爹金菇粉絲肥牛煲。さて牛バラとえのきの春雨鍋。沙爹金菇粉絲肥牛煲。沙爹金菇粉絲肥牛煲。每次嚟呢度我都要食沙爹金菇粉絲肥牛煲。ここに来るたびに、さて牛バラとえのきの春雨鍋を食べます。每次嚟呢度我都要食沙爹金菇粉絲肥牛煲。每次嚟呢度我都要食沙爹金菇粉絲肥牛煲。火腿湯通粉。ハム入りマカロニスープ。火腿湯通粉。火腿湯通粉。早餐想食清淡少少，可以揀火腿湯通粉。朝ごはんは少々あっさり食べたいなら、ハム入りマカロニスープを選べます。早餐想食清淡少少，可以揀火腿湯通粉。早餐想食清淡少少，可以揀火腿湯通粉。煎牛扒。ビーフステーキ。煎牛扒。煎牛扒。我要香煎牛扒拼餐肉，唔配其他嘢啦。私はビーフステーキにスパム、他のものの組み合わせは結構です。我要香煎牛扒拼餐肉，唔配其他嘢啦。我要香煎牛扒拼餐肉，唔配其他嘢啦。鴛鴦扒焗飯。ホワイトソースとトマトソースのダブルベークドチョップご飯。鴛鴦扒焗飯。鴛鴦扒焗飯。鴛鴦扒焗飯係豬扒同雞扒。ホワイトソースとトマトソースのダブルベークドチョップご飯はポークチョップとチキンチョップです。鴛鴦扒焗飯係豬扒同雞扒。鴛鴦扒焗飯係豬扒同雞扒。豉汁蒸倉魚。トーチソースの蒸しマナガツオ。豉汁
蒸倉魚，豉汁蒸倉魚，豉汁蒸倉魚要啲時間，大概要等15分鐘。トーチソースの蒸しマナガツオは時間がかかって15分くらい待つ必要があります。豉汁蒸倉魚要啲時間，大概要等15分鐘。豉汁蒸倉魚要啲時間，大概要等15分鐘。西蘭花炒蝦球，ブロッコリーと車エビ炒め。西蘭花炒蝦球，西蘭花炒蝦球。我次次嚟都會食西蘭花炒蝦球。来るたびにブロッコリーと車エビ炒めを食べます。我次次嚟都會食西蘭花炒蝦球。我次次嚟都會食西蘭花炒蝦球。鹹魚雞粒炒飯，塩漬け魚と鶏肉チャーハン。鹹魚雞粒炒飯，鹹魚雞粒炒飯。呢度嘅鹹魚雞粒炒飯好受歡迎。ここの塩漬け魚と鶏肉チャーハンは人気があります。呢度嘅鹹魚雞粒炒飯好受歡迎。呢度嘅鹹魚雞粒炒飯好受歡迎。熱飲、凍飲。ホットドリンク、アイスドリンク。熱飲、熱飲。凍飲、凍飲。通常凍飲要加3蚊，熱飲唔使加錢。通常アイスドリンクは追加で3香港ドルかかって、ホットドリンクは追加料金かからないです。通常凍飲要加3蚊，熱飲唔使加錢。通常凍飲要加3蚊，熱飲唔使加錢。番茄湯通粉。マカロニのトマトスープ。番茄湯通粉。番茄湯通粉。我中意食番茄湯通粉做早餐。マカロニのトマトスープを朝ごはんにするのが好きです。我中意食番茄湯通粉做早餐。我中意食番茄湯通粉做早餐。嘢飲。ドリンク。嘢飲。嘢飲。嘢飲使唔使加錢啊？ドリンクは追加料金かかりますか？嘢飲使唔使加錢啊？嘢飲使唔使加錢啊？涼瓜牛肉飯。ゴーヤと牛肉ご飯。涼瓜牛肉飯。涼瓜牛肉飯。雖然我唔中意食苦嘅嘢，但呢碟涼瓜牛肉飯又幾好食。苦いものを食べるのが苦手ですが、このゴーヤと牛肉ご飯は結構美味しいです。雖然我唔中意食苦嘅嘢，但呢碟涼瓜牛肉飯又幾好食。雖然我唔中意食苦嘅嘢，但呢碟涼瓜牛肉飯又幾好食。咖喱牛腩飯。牛バラカレーライス。咖喱牛腩飯。咖喱牛腩飯。咖喱牛腩飯真係好好食。牛バラカレーライスは本当に美味しいです。咖喱牛腩飯真係好好食。咖喱牛腩飯真係好好食。西洋菜物。クレソン蜂蜜。西洋菜物。西洋菜物。喉嚨唔舒服，飲西洋菜物會好啲。喉の調子が悪いとき、クレソン蜂蜜を飲んだ方がいいです。喉嚨唔舒服，飲西洋菜物會好啲。喉嚨唔舒服，飲西洋菜物會好啲。沙爹牛肉公仔麵。沙爹牛肉インスタントラーメン。沙爹牛肉公仔麵。沙爹牛肉公仔麵。沙爹牛肉公仔麵係其中一樣經典港式早餐。沙爹牛肉インスタントラーメンは香港の定番朝食の一つです。沙爹牛肉公仔麵係其中一樣經典港式早餐。
沙丁牛肉公仔麵係其中一樣經典港式早餐。咖喱雞扒飯、咖喱吉列魚柳飯、チキンチョップカレーライス、フィッシュカツカレーライス。咖喱雞扒飯、咖喱雞扒飯、咖喱吉列魚柳飯、咖喱吉列魚柳飯。本身諗住嗌咖喱雞扒飯，最後嗌咗咖喱吉列魚柳飯。もともとチキンチョップカレーライスを頼もうと思ったのですが、最後はフィッシュカツカレーライスを頼みました。本身諗住嗌咖喱雞扒飯，最後嗌咗咖喱吉列魚柳飯。本身諗住嗌咖喱雞扒飯，最後嗌咗咖喱吉列魚柳飯。揚州炒飯、揚州チャーハン。卵、チャーシュー、エビ、レタスの4つを主軸にした具材をご飯と一緒に炒めたもの。揚州炒飯、揚州炒飯。呢度嘅揚州炒飯好夠鑊氣。ここの揚州チャーハンは中華鍋の香ばしさが十分です。呢度嘅揚州炒飯好夠鑊氣。呢度嘅揚州炒飯好夠鑊氣。口水雞、よだれ鶏。口水雞、口水雞，不如嗌個招牌口水雞啊！定番のよだれ鶏を頼むのはどうですか？不如嗌個招牌口水雞啊！不如嗌個招牌口水雞啊！檸檬水、檸水、レモンウォータ檸檬水、檸檬水、檸水、檸水。飲凍檸水記得啲檸檬要篤到底啊！ー。アイスレモンウォーターを飲むときにレモンをそこまで突き切るのを覚えておいてください。飲凍檸水記得啲檸檬要篤到底啊！飲凍檸水記得啲檸檬要篤到底啊！滑蛋牛肉飯、トロトロ卵のせ牛肉ご飯。滑蛋牛肉飯、滑蛋牛肉飯。呢碟滑蛋牛肉飯啲牛肉好嫩滑。このトロトロ卵のせ牛肉ご飯の牛肉は柔らかくて滑らかです。呢碟滑蛋牛肉飯啲牛肉好嫩滑。呢碟滑蛋牛肉飯啲牛肉好嫩滑。鯇魚、ソービョ。鯇魚、鯇魚。呢碟清蒸鯇魚好鮮甜，好好食。この蒸しソービョは新鮮で甘くて美味しいです。呢碟清蒸鯇魚好鮮甜，好好食。呢碟清蒸鯇魚好鮮甜，好好食。鴛鴦、鴛鴦、コーヒーとミルクティーを混ぜた飲み物。鴛鴦、鴛鴦、鴛鴦、鴛鴦。想飲杯熱鴛鴦提下神。ホットユンユヨンを飲んで眠気を覚ましたいです。想飲杯熱鴛鴦提下神。想飲杯熱鴛鴦提下神。鮮奶麥皮、オートミールのミルクがゆ。鮮奶麥皮、鮮奶麥皮。鮮奶麥皮係唔係無糖㗎？オートミールのミルクがゆは無糖ですよね。鮮奶麥皮係唔係無糖㗎？鮮奶麥皮係唔係無糖㗎？黑牛、黑牛、可樂加雪糕。クローシ。チョコアイスのせコーラの呼び方。黑牛、黑牛、黑牛、黑牛。可樂加雪糕。可樂加雪糕。黑牛唔係度度都有得飲。クローシはどこでも飲めるものではないです。黑牛唔係度度都有得飲。黑牛唔係度度都有得飲。蝦仁炒蛋。
車エビの卵炒め。蝦仁炒蛋，蝦仁炒蛋。呢碟蝦仁炒蛋啲蝦仁超大粒。この車エビの卵炒めの車エビは超大きいです。呢碟蝦仁炒蛋啲蝦仁超大粒。呢碟蝦仁炒蛋啲蝦仁超大粒。蛋撻。エッグタルト。蛋撻。你想食牛油皮蛋撻定酥皮蛋撻多啲啊？クッキー生地エッグタルトか、パイ生地エッグタルトとどっちの方が食べたいですか？你想食牛油皮蛋撻定酥皮蛋撻多啲啊？你想食牛油皮蛋撻定酥皮蛋撻多啲啊？咖啡。コーヒー。咖啡。你想飲凍啡少甜定凍齋啡啊？アイスコーヒー甘さ少なめとアイスブラックコーヒーとどっちを飲みますか？你想飲凍啡少甜定凍齋啡啊？你想飲凍啡少甜定凍齋啡啊？鹹蛋蒸肉餅飯。アヒルの塩漬け卵のせ、豚ひき肉の蒸しハンバーグご飯。鹹蛋蒸肉餅飯。鹹蛋蒸肉餅飯。呢個鹹蛋蒸肉餅飯有啲屋企家常便飯嘅味道。このアヒルの塩漬け卵のせ、豚ひき肉の蒸しハンバーグご飯は、ちょっと家庭料理の味がします。呢個鹹蛋蒸肉餅飯有啲屋企家常便飯嘅味道。呢個鹹蛋蒸肉餅飯有啲屋企家常便飯嘅味道。雪糕紅豆冰。小豆ミルクフロート。雪糕紅豆冰。雪糕紅豆冰。雪糕紅豆冰嘅雪糕通常係雲呢拿味。小豆ミルクフロートのアイスは通常バニラ味です。雪糕紅豆冰嘅雪糕通常係雲呢拿味。雪糕紅豆冰嘅雪糕通常係雲呢拿味。菠蘿油。クッキー生地をまとったパイナップルパンに厚切りの有塩バターをサンドした菓子パン。菠蘿油。好耐冇食過菠蘿油。久々にボーローヤオを食べました。好耐冇食過菠蘿油。西式餐湯。洋風スープ。西式餐湯有羅宋湯同忌廉湯揀。洋風スープはボルシチとクリームスープが選べます。西式餐湯有羅宋湯同忌廉湯揀。西式餐湯有羅宋湯同忌廉湯揀。柚子蜜。柚子蜜。如果有少少喉嚨痛，建議飲熱柚子蜜潤下喉。もし喉がちょっと痛いなら、ホット柚子蜜を飲んで喉を潤すのがおすすめです。如果有少少喉嚨痛，建議飲熱柚子蜜潤下喉。如果有少少喉嚨痛，建議飲熱柚子蜜潤下喉。以上が今回皆さんに紹介したい茶餐厅で使える100個の広東語フレーズです。これらの表現は全部僕が自分で考えたものなので、役に立ったかどうかぜひ皆さんに教えてもらいたいです。ところでこのシリーズを作ることにしたのは、僕の生徒さんたちから普段仕事が忙しくて時間をとってフレーズを覚えるのが難しいと言われたから、このシリーズを作ることと決めたわけだ。これからも定期的にこういう広東語聞き流し動画を出して、皆さんにラジオを聞くように耳で広東語を覚えてもらうことができる。特に最初に僕にリクエストしてくれた生徒の皆さん、ちゃんと8回から10回は見てください。広東語を学んでいる皆さん、
もし僕に広東語を教えてほしいと思ってくれたら、ぜひインスタや X で連絡してください。DM お待ちしております。この動画が広東語学習の役に立ったと思ったら、コメント、いいね、シェア、チャンネル登録、皆さん CLSS よろしくお願いします。もっと力を入れて僕を応援してくれるなら、スーパーサンクスを送っていただければと思います。もっと気合い入れて、たくさんの動画を皆さんにお届けします。ではまた次回も一緒に広東語を聞き続けましょう。じゃあな、バイバイ。最後は皆さんと広東語のリスニング練習をします。去茶餐廳嘅話，我通常會飲凍奶茶少甜。大家去茶餐廳嘅時候會叫啲咩嘢飲啊？何を聞き取れたのか、コメント欄であなたの答えを教えてください。